最高に最高な折りたたみスマホ Galaxy Z Fold 6、 そんな Galaxy Z Fold 6を3ヶ月ぐらい使用して感じた、でもここはちょっと不満やなってポイント紹介します。どうもメガネです。今回はこちら Galaxy の Z Fold 6、 最新の折りたたみスマホをがっつり3ヶ月メイン使いして感じた不満点紹介していきます。他の YouTuber さんが気づいてないだけなのか、隠しているのか、はたまた自分が細かすぎるのか、運が悪いのか、実際は神のみぞ知る世界ですが、この動画では他のチャンネルでは聞けないようなこちら Galaxy Z Fold 6の闇の部分をご紹介していきます。Galaxy Z Fold 6気になったけれども、こんなデメリットもあるんやって知りたい方は最後までご視聴ください。このチャンネルではこんな感じで折りたたみスマホの Galaxy Z Fold 6についての話をよくしております。これからも折りたたみスマホを極めていくので、折りたたみスマホを極めたいっていう方は今この瞬間にチャンネル登録お願いいたします。なお一部の不満点は他の動画、例えば Z Fold 5での不満点が6で解消されたのかの検証動画だったり、折りたたみスマホを1年間使い続けた感想の動画などで既にお話ししているものもあるんですけど、心を無にして新鮮な気持ちでお聞きください。ということで早速 Z Fold 6の不満点やっていきましょう。ということでこの動画では Z Fold 6の不満点をお話しするんですけれども、その前に総合的に見て Z Fold 6どうなのかっていうところです。 Z Fold 6満足しているのか、それとも不満でもう叩き割ってやろうかなと思っているのか。満足です。もうこのスマホはもう最高ですね。もうこれかなりいいですね。メインを Z Fold 6から置き換える気がないですね。次回作の Z Fold 7（仮）が出るまではとりあえず Z Fold 6続投でメイン使いしていこうかなというふうに思います。まあ、そもそもこのチャンネルでは Galaxy Z Fold 5から6にかけて多分もう20本ぐらい動画出してるんかな。それくらい Z Fold シリーズが気に入ってるんで、まあ、これからもねどんどん使っていこうかなというふうに思います。不満点の一つ目は、自分はそこまでダメージは受けてないんですけど、他の YouTuber さんが不満点で挙げていたことです。それがこちらですね。カメラのところで、カメラの位置が全体的に下に行きすぎていて、マグセーフアクセサリーがカメラと干渉するかもしれない問題です。自分はマグセーフアクセサリーはこういう感じのマグセーフリングしか使わないんで、まあそこまでダメージはないんですけれども、例えばマグセーフ対応のモバイルバッテリーだったりウォレット、そういうものをつけるとカメラ部分がマグセーフ対応のケースのリング部分に近すぎてアクセサリーの端っこが浮いてしまう問題です。最近自分はこういう感じのクリアケース、マグセーフに対応したクリアケース使っていて、まあ実際に取り付けてみるとこういう感じでマグセーフリングとカメラバンプ、カメラの部分がめちゃめちゃ近いのがわかると思います。まあ、一応このマグセーフリングのところにモバイルバッテリーだったりウォレットをつけると、まあ、一応ね、使えるっちゃ使えるんですけれども、いかんせんただ単に磁石でつけているだけなんで、カメラ部分と干渉してポロッと取れないかはちょっと不満かなというふうに思います。さらにマグセーフ充電の場合はずれたり距離がちょっと離れたりする可能性があるので、充電効率が悪くなったり、より発熱することにもなりかねん。普段からマグセーフアクセサリーを使用しているユーザーは基本的には使えないと思った方がいいかなというふうに思います。一応自分はこういう感じのマグセーフリング使っているんですけれども、こちらはね、普通に使うことはできます。ただここはちょっと水滴型みたいな感じで出っ張ってるんで、この部分がちょっとね、カメラには干渉してしまうんですけど、まあ、普段使いで使うんだったらこういう感じで干渉しない位置でぐるぐる回せばいいので、まあ、自分はそこまで問題になってないかなというふうに思います。ただまあできるんだったらこのカメラの部分ちょっと一個移動させるとかして、ちょっとマグセーフアクセサリーに対応させられるようにしてほしいかなというふうに思いつつも、マグセーフの発想自体ライバルのアップルが作ったもんなんです。なんかそこにねわざわざ対応して配慮するのは違うんかなというふうに思ってるところで、ちょっと難しいかなというふうに思ってます。Z Fold のスペシャルエディションも同じような感じで、まあ多分ベースは6なんでしょうけど、同じような感じでカメラ出てるんで、まあ、次回作の7で大幅刷新されることを願いましょう。続いては Galaxy スマホだけじゃなくて、Android スマホ全体でプッシュしている囲った検索についての不満点です。囲った検索っていうのは読んで字のごとく画面上に映っているものを囲うことで簡単に検索できるっていうのは機能です。やり方は簡単で、画面下のナビゲーションバーを長押ししてあげれば、こういう感じでキラキラっていう状態になるので、その状態で検索したい内容を囲ってあげることで、こういう感じで簡単に検索することができる。
まあ、勝手にね Google で画像検索とかをしてくれるっていうような機能です。でまあこれだけやったら普通に便利な機能なんでめちゃめちゃ使えるなということなんですけれども、実は囲って検索っていうのは画面分割のままではまともに使えないんです。実際に試していこうかなというふうに思います。今画面開いている状態でエッジパネルから例えば TwitterX を開いてあげて、こういう感じでね TwitterX 開いている状態で画面下のナビゲーションバー長押しするとこういう感じで囲って検索したいのに Google では使用できませんっていうような感じで、マルチウィンドウに対応してないから強制的に画面分割を終了、囲って検索もできないっていうことです。一応この状態で囲って検索自体はこうやってあげれば普通にできるのはできるんですけれども、まだ写真アプリ開きたいときはこういう感じで画面分割してあげないといけないっていうことで、今までやってた娯楽環境だったり作業環境、今やったらギャラリーアプリなんですけど、そういうものをまた復活させないといけないっていうのが面倒。さらに画面分割を強制的に切られてから表示されるアプリっていうのは囲って検索をした時に使っていたアクティブなアプリ、例えば今の状態だったらギャラリーアプリがアクティブなんですけど、この状態から TwitterX 開いてあげると今 TwitterX がアクティブな状態で、触ってあげたらこれで今ギャラリーアプリがアクティブな状態になるんですけど、この状態で囲って検索してあげるとこういう感じでギャラリーアプリがアクティブだったんで、囲って検索で画面分割終了した後に表示されるのもギャラリーアプリになるということで、まあ、こんな感じでね TwitterX 見ている状態でちょっと囲って検索で写真の花やりたいな、まあ、YouTube 動画の中身ちょっとやりたいなっていう時に囲って検索してあげるとこういう感じで TwitterX が表示されるので、まずはギャラリーアプリを開いてあげて、この状態でギャラリーアプリをアクティブにしてから囲って検索しようと思っても囲って検索が画面分割で対応してないからもう一回せなあかんということで、いろいろと自分の頭で考えなあかんっていうのが結構だるいかなというふうに思います。まあ、個人的には画面分割全体の上から被さる形で囲って検索できるようになれば便利かなというふうに思います。例えば同じように画面下からベロッと出てくる Google ジェミニーだったり Google アシスタントはこういう感じで画面分割でも普通に使うことができます。また Google アシスタントの場合はこうやって起動してあげれば画面内を検索っていうことで、まあ、これもね画面内が勝手に画面分割されてちょっと使いづらいのではあるんですけれども、画面分割している状態でもこういう感じで簡単に検索することができます。まあ、Google アシスタントに関してはめちゃめちゃ昔から使ってるからなんかウイルスとかノウハウが溜まってるんでしょうけれども、まあ、囲って検索最近出てきたものに関してはこういうの対応してないのでうまいこといかないっていうことなんかなというふうに思います。で一応囲って検索の画面分割でができないときは Google はマルチウィンドウに対応してませんっていうような表示がされるんで、何かしらの設定使えばなんかこれ突破できそうな気はするんですけど、マルチウィンドウ系の設定を見てもそれっぽい設定が、まあ、特になかったんで謎。囲って検索とかの AI 機能はこれからも猛プッシュしていくと思うので、こういう系のなんかバグみたいなところは早々に対応してほしいですね。続いては自分みたいな発信者としては割とダメージがあるところなんですけれども、こちら Galaxy Z Fold 6 では YouTube ショーツ動画をアップできない問題です。正確には YouTube アプリで BGM をつけるタイプのショート動画をアップできない問題ですね。なので自分だったら Mac 使って DaVinci Resolve とか動画編集ソフトで自分で BGM 作ってショート動画として1本完成させた状態でアップロードすれば大丈夫。1分未満、まあ、最近だったら3分とかに拡張された縦動画だったらいつも通り PC からアップロードしても YouTube 側が自動でショート動画として認識して OK。 しかし YouTube アプリ側で BGM を選択してアップロードするスタイルのショート動画の場合は Galaxy Z Fold 6 だと YouTube の投稿ボタンを押しても通常の動画を投稿するボタンしかありません。例えば今 YouTube アプリ開いてるんですけれども、この状態でショート動画アップロードしようと思っても通常の動画、ライブ配信、それからコミュニティ投稿、この3つしか表示されません。前作の Galaxy Z Fold 5だったらショート動画専用の項目があるので、そのままショート動画を投稿することができたのに Z Fold 6ではできない。自分は Mac で BGM なしの動画だけ作成して Z Fold 5に動画を送って Z Fold 5で投稿しています。なんかせっかく Z Fold 6出たのになんかこういうめんどくさいこと起きるマジでだるいんで、まあなんか次の不満点も YouTube 関連なんですけれども、こういう点も合わせて YouTube 側には対応してほしいですね。続いてはさらにだるいところなんですけれども、 YouTube アプリが突然フリーズして操作できなくなる問題。この問題に関しては結構ね自分は動画の中でいろいろ言ってるんで聞いたことがある人も多いだろうし、他の YouTuber さんも言ってるので知ってる方も多いでしょう。 YouTube アプリを使ってると突然 YouTube アプリが操作できなくなったり YouTube を落とすまで直らない問題です。一応再生している音は聞こえるので BGM 代わりなら問題ないんですけれども、
スマホのタップを一切受け付けないんで、再生を操作するんだったらイヤホンとかスマートウォッチを使わないといけないという問題です。回避策としては YouTube アプリのダウングレード、更新の削除なんですけれども、これをしてしまうと YouTube プレミアムでダウンロードしたオフライン動画が全て消える、リセットされるんで、また1からオフライン再生用にダウンロードし直す必要があり、その結果1日で90ギガとか多分使ったことはありますね。なんかそれくらいなんかすごい貯めてるのもどうかと思うんですけれども、オフライン動画の再生をもう一回入れ直すのは結構面倒かなと。これも YouTube アプリのアップデートで早々に修正してほしいところですね。と言いつつ、まあ最近はもうずっとダウングレードした状態で使ってるんで、このバグは出てないんですけれども、そうすると他のなんか脆弱性とか、 なんか最新機能とかそういうのを追えないっていうのはちょっとデメリットかなというふうに思います。続いても YouTube についての不満点なんですけれども、っていうかもう YouTube どんだけなんで、まあこれはさっきの2つよりかは全然些細な問題なんですけれども、縦向きのメインディスプレイで YouTube のコメント欄だったり概要欄を開いて、そのまんま下にスクロールすると上下がちょっとだけ切られて再生されるのが個人的には嫌ですね。まあ少しなんで動画の内容にそこまで影響はしないんですけれども、自分としては動画の内容っていうのはフル画面で見たい。例えばこれだったらなんかテロップ消えちゃってるんで、もう完全なサイズで視聴したいんで、謎に切られる現象っていうのは嫌ですね、やっぱり。てか普通に切らずにそのまま表示したらいいのに、なんでちょっとこのちょっと動く感じ、このちょっと動く感じ入れるんかがマジで謎。この問題は Galaxy Z Fold 5の時点でなってるんですけれども、直す気がないのかずっとこの状態です。でこんなん普通に切らずにそのままスクロールするか、 YouTube アプリの場合はこういう感じで強制的にズームする機能があるんで、それを応用して横幅も小さくして同じアスペクト比で表示すればいいだけやと思うんですけど、なんか技術的に難しいところがあるんですかね。確かに些細なことではあるんですけれども、こういう点に気づくとどんどんなんか似たような細かい点気になるっていうのが見つかるんですよね。実際どっかの Z Fold 5の動画でか6の動画でコメント欄切れるなんかバグですかみたいな話も来てるんで、まあ、YouTube さんにはこういう点もアップデートで修正してほしいかなというふうに思います。続いては Galaxy Z Fold 6の発表時に多くのスマホ好きからマジかって言われた点ですね。それがカメラ性能、 Galaxy Z Fold 5からあんま向上してへんのちゃうかっていうところ。実際には2倍ズームが光学2倍相当になって画質が向上したり、 1080p60fps での超広角カメラでの撮影が可能になったり、解像度が全体的に上がってたりと確かに進化はあります。しかし画素数がちょっと上がったり、センサーサイズが変わったわけでもないし、4眼構成になったわけでもないし、最大ズーム倍率は30倍のままで、なんなら 8K30fps は Z Fold 5では6倍ズームまでできたのに、 Z Fold 6では5倍までに下げられてる。まあ 8K 動画撮らんけどと思ったんですけど、やっぱり Galaxy の場合は真のフラグシップ S シリーズにカメラは全振りしてるし、折りたたみスマホとかいう狂ったスマホの中にバッテリー積んでカメラも最強にして、ディスプレイの品質を保って筐体も薄くしてデザインも良くしてっていうような感じで、いろいろ詰め込みつつも価格はまあ前作と同じくらいかちょっとしか上げないくらいで、バランスを取るっていうのが難しいのかなというふうに思います。まあでもそれでもやっぱりカメラ性能っていうのはもうちょっと向上してほしかったなというのが本音ですね。一応色味に関しては同じ年2024年に発売された S24 Ultra と同じく色味が抑えられてナチュラルな感じにはなったんですけれども、個人的にはバイバイな Galaxy カラーが好きだったんで、 Xiaomi のライカスマホみたいな感じでモードを簡単に切り替えるみたいな明確な変化が欲しかった。なんかこれ毎回言うてるけど次回作に行きたいということで、最後に紹介するんが、AI スケッチっている問題。最近のスマホブランドっていうか、まあテック系の社会に関してはみんなこぞって VR、AR、MR 系もしくは AI をプッシュ。 MR とかそういう XR 系に関してはメタクエストとかのデバイス本体が必要なんで、なかなかね手を出しづらいんですけれども、 AI に関してはソフトウェアでできるんで結構ブーム。さらに AI っていうのが昨今ブームやし、スマホの進化が頭打ちやから仕方ないし、まだ AI について詳しくない一般人をなんか過ごそうって煙巻くんだったら AI でスケッチするっていうのはうってつけ。ただ正直なところ AI スケッチとかなんかそういうポートレートスタジオとかってなんかいるんかなって思いますね。まあ、具体的には例えばこういう風にエッジパネルからなんか書きましょうと、例えば何を書こうかな。終わってんな。こんな感じ、なんか猫座ってる猫を描いたんですけれども、これを AI スケッチっていうことで、例えばイラストにして生成ってしてあげて、ちょっと待ってあげると
こういう感じで座った猫ちゃんのイラストを簡単に作ってもらうと、そういう機能で、で、まあ他のスタイルにも簡単に変えることはできるんですけれども、いる？それは使い始めはなんか面白そうやから何回か使うんですけれども、結局、まあなんかその週だけ使って終わるみたいな感じで使うことがないのかなというふうに思います。で、なんか皆さんに問いたいんですけど、今現在の生活で適当に描いたラフ画をいい感じの絵にしてってなる瞬間ってあります？またこれから人間、社会人、学生、まあそういう生きていく中でレベルアップしていく中で、よし、適当に描いたラフ絵をいい感じの絵にするぞ、だったり、写真の中に手書きでイラストを描いて、それを AI でいい感じの絵にしてもらうぞって方向に舵を切るよりかは、なんか他になんか社会人として必須なスキルとか考え方とか、そういうのを優先するべきやなというふうに思うんですよね。もしくは AI をそれこそ Apple Intelligence だったり、ジェミニライブみたいな感じで、通知を自動的に要約してくれたり、メールの優先順位から自動的に振り分けしてくれたり、スマホだったりクラウドに置いてあるいろんな情報を曖昧なワードで簡単にヒットさせることができたりとか、日常生活でやっているちょっと面倒なことを AI で楽にしてほしい、そういう方向で AI を使っていく方がいいというふうに僕は思うんですよね。で、まあチャットとか画像生成とか、なんか一つの行動操作に対する AI、 特化した AI っていうのは溢れている一方で、スマホ全体を横断する AI っていうのは、まあ、正直これから2024年の後半からが勝負どころかなと。下手に革新的なことをするより、今は AI がスマホを通して一般人に溶け込むか否かの瀬戸際なフェーズなんで、日常スマホ生活の延長線上で AI を活用する方が浸透する気がする。まあそんな大変で面倒なことを実装するよりかは、ラフ画をいい感じの絵にする方が実装が楽だとは思うんですけれども、まあより早く一般人に浸透して世界を牽引するんだったら、日常生活に溶け込ませる方向性の方がいい気がしますね。まあそれに使う使わないは置いといて、とりあえず AI 関連の何かを実装して、しかもこういうのってイラストなんでインパクトもあるっていうことで、自分たちも AI にチャレンジしてますよっていうアピールをするんだったら、こういう感じのラフ絵とかを綺麗な絵にするっていうのはいい感じのアピールになるのかなというふうには思います。まあこういう A4 パターンとか作ったとしても、なんかあんま使う気はないんですよね。ちょっと怖いし、自分は AI に関してはこの YouTube 動画だったり、まあ、本業でもいろいろ使ってるし、バリバリ毎日使ってはいるんですけれども、 AI エンジニアでも AI 研究者でもないので、もしね考え方とかおかしかったり修正だったり追加があればコメント欄にお願いいたします。ということで、ここまで長々とご覧いただきありがとうございます。実はね、この動画で紹介した不満点以外にもちょろっと不満点はあるんです。ただその内容は以前の動画でお話ししてるんで省略しております。概要欄にその動画のリンク貼ってあるんで、まだご覧になってない方はもちろん見ていただいて、もう見たよっていう方はこの動画と合わせて復習がてらもう一回ご覧いただければというふうに思います。まあ、この動画のようにこんだけ不満点が出てくるし、それに気づけるぐらいがっつり使ってる自分が怖いんですけれども、初めにも言った通り、総合的に Z フォールド6マジのガチで最高なんで、これからも使い倒し続けますというところで、今回の動画は以上となります。これからも Z フォールド6ライフを楽しんでいきましょう。このチャンネルではこんな感じで Galaxy Z Fold 6に関する動画を多数投稿しております。まあおそらく世界一クラスで詳細に Z Fold 6を解説してるんで、Z Fold 6の深みに潜りたいディープなあなたは、今この瞬間にグッドボタンとチャンネル登録してくださると大変励みになります。いつも応援してくださる皆様、本当にありがとうございます。Z Fold 6関連の動画の他にも、前作 Z Fold 5だったり、Galaxy 全般の動画も多数あります。概要欄のリンクからぜひとも足を運んでみてください。SNS は Twitter、X、Instagram、TikTok やっております。フォローお願いいたします。ということで、またいつかどこかでお会いいたしましょう。YT は名店舗のメガネでした。バー。この動画を撮影している段階で、Apple Intelligence だったり、Google の Gemini Live っていうのがそろそろね、広く普及するタイミングではあるんですけれども、まあ日常生活にスマホ横断系の AI が入ってきて、より使いこなせる人はより便利に使うと思うんですけれども、まあ使いこなせないというか、何それっていう人はどんどん置いてかれるんかなというところで、やっぱり日々勉強っていうのが必要なんかなというふうに思う今日この頃でした。では。